The Brazilian Congolan, the next competitor, the Union Soviet, Viktor PETRENKO. ソビエト、ビクトール・ペトレンコ、現在総合4位です。トリプルアクセルです。決まった。トリプルもう一つと。この選手はジャンプがですね、はい、まあ非常に今正確なんですが、それにも増して格調の高い非常に品のいいスケーティングをしますね。トリプルルッツ、はい、ダブルトーループ、綺麗です。3回転の連続。3回転トリプルフリップですね。もう一つトリプルサルコ。種類の違う3回転ジャンプを次々に決めていきますペトレンコ。綺麗なダブルアクセルですね。はい。トリプルトーループ3回転ですね。はい。3回転からダブルトーループですね、はい、表現うまいですね、はい、現在18歳のビクトール・ペトレンコ。あっと綺麗です。ダブルアクセルからダブルトーループです。ソビエトのビクトール・ペトレンコの演技が終わりました。本人はこの表情。
前半に五十嵐さん、はい、1分半ぐらいの間に5種類 の、 あのトリプルを飛びましたね。そうですね、まあ、あの非常にしかも正確に決めましたね、はい、まあ、それだけのやはり実力がある選手なんですけれども、やはりその表現の部分からですね、非常になんかあのバレエのですね、はい、あのなんか演技を見ているようなそういう感じがしましたね。トリプルアクセルですね、非常に安定して降りてますね、でこれからさらにもう1回トリプルのトーループですね。ドンキホーテのメロディに乗りましたビクトール・ペトレンコ、本人は大満足の表情です。そうですね、あの、まあ、最終グループでですね、しかも一番最後の滑走ということで、あ、喜びます。もう非常に、まあ、そういう意味では締めくくりの大切なところで滑るわけなんですけれども、はい、まあ、これだけこの大きな大会でできたら満足でしょうね。ドミエフスカヤコーチに教えられております18歳ペトレンコ、アーティスティックインプレッションは5.9 も出ました。ペトレンコ第3位です。手元の速報ではボイタのトップ、2位がオーサー、3位がペトレンコ、ファデーフ4位、5位フィリポースキー、6位コーチンです。ゴルデーワさん、あのペアの優勝のゴルデーワさんが祝福します。